気分転換に散歩でもしよっかな。一緒に行ける？よし、出発しよう。ここにも学校がある。ずっと考えていたことがあるの。もし私とジスが同じ学校に通っていたとしたらどうだったかなって。例えばだけど、同じクラスで隣の席に座って、一緒に給食を食べたりして、まあとにかくそんなことを想像したりしてたの。やっぱりいいや、気にしないで。いい考え？それでこれから何をするの？静かにしろってこと？なんで？そっか、先生に私たちがおしゃべりしてるのバレちゃいけないものね。面白そう。手紙のやり取りやってみよっか。学校に通いながら好きな人と手紙をやり取りしたことある？クラスの友達からの手紙だなんて。これはちょっと特別な内容だから後で見るわね。で、冷たくなってきちゃった。あったかくなったかも。チャイム、壊れちゃってるみたい。あのさ、ありがとう。これでようやく分かった気がする。あなたは本当に友達思いのいい人ね。そうね、本当にいいお友達。素敵な仲間よ。ジスが生きてて本当によかった。すべてを正せるくらい勇敢な人になれたらいいのに。私が演じていたキャラクターみたいに勇敢な人だったら。彼女はとても率直なの。堂々としているし。
そっか、そうだよね。いいこと思いついちゃった。